今ご紹介しているのは全プラットフォームに対応している CRI-ADX2 という、オールインワン型のオーディオソリューションになります。今モニターでお見せしているのはですね、こちらのミキサーと、このグラフが連動していまして、グラフに合わせてこのミキサーが今動いています。今このミキサーを使って、こちらの PC 上のツールを制御することができまして、例えばここを動かすとこちらのスライダーが動く、同時に動かすこともできます。こういったようにサウンドを作る方が直感的な操作をできるようにツールを作っています。もちろんこれで、作った音というのはですね、このように、ここにあるリストにですね、 Xbox、Wii、PSP、3DS、Android や iPhone、PS Vita といったですね、こちらの、プラットフォームに対して最適なデータが吐き出せますので、これをゲーム機ですぐに再生するといったことができます。はい、こんな感じですね。あとはですね、今Unity というのが 3D エンジンですごく話題になっていると思いますけれど、こちらをですね ADX2 のが、Unity のプラグインとして、サウンドを出すという、部分を担当するものを提供しています。それからムービーのソリューションも、これも、なかなか面白い作りになっていまして、これは Unity の、を使っているんですけれど、3D のこのキューブの上にムービーを貼り付けているといった形ですね。それぞれのムービーが独立して動いています。こういった形で今はまだ提供予定というのは決まってないんですけれど、鋭意準備を進めているといった形です。こちらはですね、プレイステーションビーター、残念ながらここに実機をお見せすることはできないんですが、プレイステーションビーターの実機からキャプチャーした動画を今こちらで再生しています。こちらのムービーが、一つのムービーの上に、二つのアルファといって透過値を持ったムービーが重なってきます。今出てきました。これが、奥が透けているムービーですね。こういったものを、通常のムービーを流しながら2つ流すことができます。もちろんこのムービーはすべて独立で動いていますので、ストップや再生といったことも、途中でできます。こちらはインゲームプレビューという ADX2 の新しい機能で、ゲームをこのように動かしながら、PC とこのゲーム機を接続していただいて、サウンドのデータを、差し替えたりですとか、サウンドのエフェクトとか音量とかそういったものを、リアルタイムに変更して、それをゲームの中ですぐに確認できるといった機能になります。これは開発効率を向上させるだけでなくですね、そのゲームのサウンド、ゲーム実機での確認ができますので、実際にそのゲームで使ってみたらちょっと音が大きかったとか音が小さかったとかっていったところをゲームの音の重なりのまま確認ができます。そういった意味ですごく開発効率を上げるものだと思っています。今ご紹介してきたように、CRI ミドルウェアではですね、全プラットフォームに対応した、オーディオですとかムービーのソリューションを提供することによって、ゲーム開発者の皆さんがゲーム作りの方に集中していけるようなより良い環境作りを、作っていく、こういったことに、今後も頑張っていきたいと思います。ありがとうございました。